宇野大姫メンルールはみかんが6回押す、単語が5ターゲット、共通ルールが11バックです。今日の最終決戦。最終決戦いくよー。負けた？あれ1回で負けた？なんか負けた。さっき負けてたよね。そう2戦負けてた。 2戦負けした。おいらほらーおかしいなあれこれジョーカーありだよね。あれだよ。あんの？へへちょっと待ってよ。いくよいいよ。タラーこれ何持ってないといいな。タラー来い、持ってこい。ない。やだ来たかった。手札がいいです手札が良かった。以上。